どうもこんばんは、桃太郎でございます。本日はですね、私桃太郎が1年と4ヶ月、乗っております Nboxカスタム GL ターボ FF、乗る前にはですね、それほど期待していなかったのに乗ってみたら、思ってたのと違ってすごく良かったという点についてのお話でございます。で、結論から早速申し上げます。中長距離運転をしていてもですね、疲れにくいということでございますね。中距離長距離の定義が私よく分かってないんですが、とりあえず中長距離とさせていただきました。過去の動画でもね、ちらほら言ってるんですが、本当にこの疲れにくさっていうのは乗れば乗るほど感じております。私の場合 Nboxに乗り換えてから1日でですね、多少の休憩入れながら走った最長距離はだいたい400キロぐらいなんですね。で、時間にすると8時間ぐらいですかね。それをですね、最大としたら200から300キロぐらいっていうと、ドライブで回数あります。その辺も含めて感じたのがですね、それぐらいの距離を運転しても疲労感がとても少ないということなんですね。で、Nboxの前に乗っていたフィット2ハイブリッドと比べても全然楽なんですよ。で、最初はですね、自分自身だけたまたまこうなんか環境が合ってるだけで疲労感がないのかなと思ってたんですが、どうもそうでもないようでですね、私80をもう超える母親がいるんですが、たまに助手席に乗せて出かけることがあるんですね。で、フィット2ハイブリッドの時はですね、例えば往復200キロとか、300キロでもいいんですが、そうすると片道が100キロとか150キロで、帰りの道ですね、その帰りの道って必ずね、母はその眠ってたんですよ、もう疲れて。なのにですね、 Nboxではですね、ずっと起きてるんですね。で、それ最初はその着座姿勢がちょっと直立気味なところもあって寝にくいだけなのかなと思ってたんですけど、どうもそうではないらしいの。本人曰くもですね、疲労感があんまりないので眠たくないらしいんですよ。で、確かにですね、帰宅してからでも非常に元気にしてるんですよね。正直軽自動車ですし、シートも直立気味の形状なんでですね、中長距離はある程度しんどいだろうと、購入の時から覚悟はしていたんですけれども、これ良い意味で裏切られましたね。で、そこでですね、なぜ Nboxはこの中長距離でも疲れにくいのかというのをちょっと私なりに考えてみました。的を得ているのかと言われればですね、全く自信はありません。なのでですね、その点は温かい目で、そしてご理解の上、よろしければお付き合いください。なぜ疲れにくいのかという理由なんですが、まず一つ目、着座姿勢の妙というのが考えられましてですね、長距離にはよくバケットシートがいいと言われますよね。ただ個人的にはですね、ある程度、もちろん固定はされないといけないと思うんですが、それでいてある程度はですね、重心をこう移動させられるシートの方がですね、もしかすると疲労を防げるんではないかと思い始めています。背途系ではないような車っていうのはどうしても膝よりもお尻の位置が低くなる傾向があると思うんですが、そうすると一回座っちゃうと動きが取りづらいですよね。人間眠っていても寝返りを打つことでこうストレスを解消してるとかいうことがあるじゃないですか。だからそんなイメージを最近持ってるんですよね。で、Nboxのシートっていうのはそのあたりでですね、頃合いがちょうど良いような感じがしています。これはもちろん体型にもよるかもしれませんので、万人に同じ答えが出るのかどうかよくわからないんですが、どうなんでしょうね。それから2番目、椅子の形状、素材、構造という感じ、着座姿勢を実現するための椅子のお話ですよね。で、画像にも出ておりますけれども、何時間でも本を読んでいられる座り心地の良さ、それから質感やクッション性へのこだわり、セダン同等サイズのシートフレームなど、本田さんがですね、
生懸命考えられている、この効果が出ているのではないかとは思います。それから3つ目、目線の高さですね。ミニマン並みの目線の高さ、これもやはり疲労度が軽減されているように感じます。まあ、視界が広いと安心感もありますし、当然車両感覚も深みやすいということですよね。4代目プレリュードの時っていうのは、まあ、車高が低くてですね、目線がめちゃくちゃ低かったんで、まあ、とにかく前に車、どんな車がいようが前が見えないっていう、あれは非常に、なんて言うんですかね、辛い感覚でございましたね。そういう意味では NBOX は非常に見やすいなと思います。それから4番目ですね、見晴らしの良さ。まあ、目線の高さももちろんそうなんですが、やはりフロントガラスの見晴らしの良さは運転中のストレスを軽減してくれますね。まあ、特にこのピラーの 55mm という細さはありがたいですね。まあ、ここの A ピラーって、極端な話なくても強度的には問題ないらしいですよね。まあ、だから逆にここ A ピラーレスみたいなのも面白いっちゃ面白いのかもしれませんけども、まあ、ただピラーがないとどうも不安感を人間に与えるようですね。だからホンダさんは 55mm という、細さというかこの太さに結論付けたという話が書いてありますよね。それから5番目ですね、メーターの配置というのがありますね。 NBOX のメーターはステアリングホイールの上から見るようになっているので、まあ、目線の移動も少なくて、また仕切りもないのでとっても見やすいと私は思います。まあ、ただし目線を高くしてあげないと逆に前方の視界狭くなりますので、シートの高さ調整でですね、最適値を見つけないと意味はなくなりますよね。まあ、この配置もですね、疲労軽減に役立っていると感じています。それから6番目、静粛性ですね。まあ、正直ですね、ロードノイズはそれなりにちょっと感じてはしまいますけれども、まあ、全体の静粛性の高さというのも疲労軽減に役立っているのではないかと思います。まあ、本田さんもいろいろと考えてらっしゃる、静粛を高める2つの方法ですね、振動や騒音を発生源で抑制する高性能エンジンマウントシステムと、あと重量を抑えながらですね、ノイズの侵入を徹底的に抑える軽量防音システムと、この2つも役立っていると思います。それから7番目、アダプティブクルーズコントロール ACC ですね。まあ、これはまあ、おなじみ、先行車との適切な車間距離を維持しながら追従走行、フル機能ですけれども、まあ、アクセルワークが不要になりますので、まあ、これはもう間違いなく疲労軽減になりますね。それから最後ですね、8番目、しなやかで安全運転をさせる乗り味と。まあ、過去の動画でもね、ちょろちょろ言ってるんですが、 NBOX はですね、ホンダの車にしてはですね、柔らかい足回りだと思います。まあ、ただ柔らかいだけじゃなくて芯がある感じ、柔らかいのに芯があると。まあ、これをまあしなやかと表現されていらっしゃる方も いらっしゃいました、ね、表現されている方もいらっしゃいましたけれども、まあ、そういう乗り味にプラスしてですね、まあ、今度ちょっとあんまりいいことじゃないんですが、正直ですね、やっぱ軽スーパーハイトなのでですね、まあ、車体の動きの不安定さですね、ピッチとかロールっていうのはやっぱりちょっとありますよね。で、これがですね、まあ、無理な運転をしてはいけませんよというですね、まあ、安全運転の方向に導いてくれるというのがあるんですよ。まあ、なのでですね、まあ、ゆったりと走らされることで疲労軽減につながっているんじゃないかと私は思いました。ということで、私が NBOX カスタムターボ FF を運転してみてですね、疲労が乗る前に思っていたよりもはるかに少なく感じた理由として、考えられるものを8つほど、出してみました。まあ、NBOX オーナーの皆さんはどう感じられたでしょうかね。まあ、疲れやすいという方もいらっしゃるかもしれませんし、もっと、まあ、疲れないんだけど他の理由が考えられるという方もいらっしゃるかとは思います。まあ、これはあくまで私桃太郎の感想でございますので、まあ、何かの参考にでもなれば良いと思います。本日の動画は以上となります。最後までご覧いただきましてありがとうございました。次回もぜひご覧ください。またまだの方はよろしければチャンネル登録をお願いいたします。ブログ、ツイッターもやっております。コメント、フォローなどいただければ嬉しいです。それではまた。